チェンソーマン資格編監督続投でが期待できる件。第2弾 PV が公開されて、監督はレゼ編に続いて吉原達也に決定。これはかなりでかい。1期は映画っぽい空気感で賛否が分かれたけど、レゼ編で一気に評価を戻した流れがある。そのまま資格編まで吉原監督ならアクション面はかなり安心できる。しかも資格編はデンジの心臓を狙って世界中からヤバい奴らが集まるショー。クアンシー、サンタクロース、藤見三兄弟。誰です？そして小紅川まで出てくる。ただ現時点では放送時期やテレビなのか映画なのかはまだ不明。ファンとしては早く見たいけど、ここは中途半端に急ぐよりレゼ編クオリティで仕上げてほしいところ。正直資格編が成功したらチェンソーマンのアニメ評価は完全にひっくり返る。みんなは資格編テレビシリーズと映画どっちで見たい？